巨匠に再起を置き術の演技をなそう。まずここに、あと2箇所は必要である。再起は小生の動術に応じ幻影を生む。だ、幻の兵士たちよ、体得の敵と刃を交えよ。これ以上勝手な真似はさせん。あやつを狙え、即刻撃ち果たすのだ。貴様何者だ。急ぎ宗神様に報告せねば。使ってしまっては致し方ない。少々急いでことを運ぶとしよう。これで邪魔者は消えたかね。術の準備を続けるとしよう。ここで何をする気だ、おいぼれ。柱がいる限り、ような真似はさせん。なるほど、力にて長生を止める気か。ならば、長生も手荒に振る舞わねばならない。二つ目の祭祀はここに置くのがよかろう。残る一つの置き場を探さねば。五郎太、この巨匠で何をする気だ。いや、何であれ私たちが阻止するのだ。ああ、これで準備は整った。体得に適する者の道ついえさせるとしよう。ん？飛行賊か。護衛部隊参集せよ。侵入者を排除する。行き止まり、覚悟はいいかね。さて、ならば小生の動術もお見せしよう。いできたれ、我が幻影の猛将たちよ。ふん、雑魚どもの根城か。こんなのが全て何払ってやる。わしに断りもなく都を移すとは。するとしよう。輸送を守るはそうしかんか。何だ貴様、雑魚の分際で俺の前に立つとはいいぞ。よく、とうの昔に死んだはずじゃ。どうしよう、なぜそれほどまでに葬儀を憎む。小生は大徳、龍玄徳の天下を望む者。故にそなたらの波動をくじくのだ。